だいまの時刻6時41分ですね。気温が 8.6 度です。今日もね一段落しましたんでね、いつものやつやっていきたいと思います。今日もプレモルスタートですね。第一、それじゃあお疲れ様です。うまい。ほんとこの一杯最高。幸せだな。今日の刺身はカツオですね。今日は刺身でまったりいきたいんですよね。刺身醤油、そしたらですね、カツオに刻みニンニクですよ。こんな感じですね。それではいただきます。置きまして、わさびをつけて、ニンニクをねこんな感じで。うまい。間違いない。うまい。焚き火を見ながら刺身最高だね。ただいまの時刻7時9分ですね。気温が 9.6 度です。そしたらですね、先ほど仕掛けといたね日本酒がこうやって出てくるわけですよ。どうすか、とっくりで。おちょこが出てくるわけですよ。これでやっちゃいたいと思います。鬼怒川に乾杯。日本酒しみる。ポン酒はしみるわ。これ最高だね。うまい。そして刺身なわけですよ。こんな感じで。やっぱり刺身はポン酢だな。そしたらですね、次はタコをいきたいと思います。これ絶対食感のいいやつですよね。もう想像できちゃいますよ。そしてポン酒ですよ。
今日は刺身ナイトですね。焚き火と刺身、男のロマン満載ですよ。こんな感じでうまい。うまいな。今日は刺身ナイトだな。このペースで飲んだらちょっとやばいな。セーブしないとな。ただいまの時刻7時46分ですね。気温が 10.7 度です。背中がレインボーストーブでね、前が焚き火なんでね、結構あったかいですね。タコがね最後の1個になっちゃったんですよね。これね、もっと買ってくればよかったかな。ねえ、これタコ、今日からタコファンですよ。うまっ。うまいわ。タコはこの食感がいいですね。先ほど YouTube のご視聴者の方から差し入れいただいたんですね。ちょっとね本酒飲んじゃったんで滑舌があまり良くないと思うんですけれども、一生懸命喋りますね。中身はですね、どん兵衛、しかも特盛りです。チーズサラミ、お母さん食堂ですね。ファミマ、分かってますね。そしてバードワイザーですよ。おしゃれですね。ちょっとね、お話しさせていただいたんですけれども、なかなかちょっと不良っぽい好青年でね、友達になりたいタイプでしたね。これありがたくいただきたいと思います。ありがとうございました。バードワイザーうまい。やっぱうまいわ。チーズサラミね。ちょっと塩ですね。
安定ですね。枝豆ただいまの時刻8時34分です。気温が 9.4 度ですね。そろそろこれいきましょうよ。ローソンのホルモン鍋です。ローホル。3本目は黒ラベルですね。プレモルから始まりまして、今回は間にね洋物のバドワイザーが入りましたからね。そして黒ラベルです。ホルモン鍋の方もいい感じになってきましたんで、ここにですねいつもの刻みネギですね。これたっぷりいきましょうね。たっぷりいきます。そしたらここに卵ですね。あちゃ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 あちゃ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 あちゃ。どうですかこれ。ローホル。この香りをねお届けできないっていうのは残念ですね。これをねちょっとシェラカップにね分けてね卵を混ぜますね。いただきます。うまっ。卵とネギ大正解。どん兵衛いただきましょうよ。特盛り。どれどれどん兵衛。わあうまそう。うめえ。あちゃあちゃあちゃ。おあちゃ。この揚げ熱そうだなこれ。ちょっと冷ましとこう。揚げ熱い。あったまんな。しかし。ごちそうさまでした。あったまりました。ありがとうございます。ただいまの時刻10時3分ですね。気温が
8.8 度です。今日も楽しかったですね。差し入れをいただきましてね、本当ありがとうございました。どん兵衛うまかったです。これからちょっとね、焚き火でまったりして温まりまして休みたいと思います。それではおやすみなさい。また明日。おはようございます。寒っ。ただいまの時間はですね6時31分ですね。気温が氷点下マイナス 2.1 度です。いやー、今日は寒いですね。ちょっと幕内をねストーブで温めてからでちょっと掃除をして焚き火をしてキャンプ活動を再開したいと思います。天気はいい天気ですね。ただいまの時刻7時4分ですね。気温は6度まで上がりましたね。レインボーストーブのおかげで幕内もねだいぶ温まりましたんで、そろそろ幕開けたいと思います。
ただいまの時刻7時47分ですね。気温は 6.1 度です。朝ごはん行きましょう。それではいただきます。うまそうですね。最近マイブームのわかめスープ。チョレギサラダ。これうまいわ。うまいな。最高だね。ごちそうさまでした。うまかった。ただいまの時刻8時40分ですね。気温は 8.3 度です。いや、楽しい時間は過ぎるのが早いですね。ご飯も食べ終わったんで撤収準備に入りたいと思います。撤収完了しました。ただいまの時刻はですね9時23分ですね。気温 12.5 度です。今日もいい天気になりましたね。いつも撤収の時はね少し風が強くなるんですけども、今日のね豚生姜焼き丼美味しかったですね。
ちょっと玉ねぎ入れすぎちゃったんですけどもね、次回からは食材は少し少なめでいきたいと思います。それとですね、昨日のね夕方にね、ご視聴者の方が、差し入れをね持ってきていただいたんですけども、やっぱりキャンプをやってるとね素敵な出会いもありますね。またどこかでお会いしたいと思います。それではまた次のフィールドでお会いしましょう。かぶっと TV でした。今日は指いくらか綺麗だよね。おしぼりウェッティで拭いたんで